ネバネバ役ネバビープロミス黒です。というわけで本日も始まりました。面白い作品をより面白くするための考察チャンネルのお時間でございます。はい、というわけで本日は10月2日ということで僕にとっての記念日です。今ね、10月2日の朝にこの動画を撮ってるんですけれども、ついに単行本の方でも約束のネバーランドが完結と、以前からもお伝えしていたんですが、20巻をねみんなで読み解こう回っていうのは10月9日の夜の9時から考察生配信させていただきますので、ぜひねみんなでリアルタイムでこの感動気持ちっていうのをシェアしていきましょう。でツイートもしたんですが、今ですね渋谷のハチ公前広場にいて、こんな感じで人間は弱くないと、エマちゃん真ん中にいてドドンと、シンプルだけれども強烈なこのメッセージ性のある広告、これがですね渋谷のハチ公前の広場にいて出てるということで、行きたいとロビンのようにあのなっちゃってるんですけれども、ぜひ渋谷に行く方はこちらもチェックしてください。そして完結の今日から公開になった約束の記憶っていうサイトがこう立ち上がってまして、それがこちら、ついに発売された約束のネバーランド最終巻。この約束の記憶ではエマたちの軌跡を名場面名台詞とともに振り返ります。みんなで思い出に残るコマをシェアしてお楽しみくださいと。僕もね見たんですけれども、いろんなエピソードがこう一気にこうねスクロールしていくと見れるっていうサイトになってますので、こちらも概要欄コメント欄に貼っておきますので、ぜひ役ネバ好きの皆様チェックしてみてください。そして昨日から始まった約束のネバーランド第1期の再放送、その再放送では映画のキャストとアニメのキャストがこうコラボレーションした形で役ネバトークを副音声で聞けるコメンタリー放送がされていると。昨日僕も11時半から2時間寝てですね、静岡では1時25分あたりから放送されるので、そこにね目覚まし合わせて夜中に起きて見たんですけれども、副音声聞きました。そのね聞いた情報とかね副音声をね見れなかった皆様にもシェアをさせていただこうと思います。まずですね今回の第1話はエマ役の声優さん諸星すみれさんと、実写映画のエマちゃんを演じた浜辺美波ちゃん、そしてね共通 MC の天心向井さんがトークをしながらアニメを見ることができるんですが、まずですね諸星さんと浜辺美波ちゃんはなんと高校が同じと、どんな偶然と、どんだけ有名人輩出してる高校やねんと単純に思いましたね。そして漫画役ネバの第一印象、こちら諸星すみれさんはストーリーの展開テンポ世界観が読む人を引き込むと。で諸星すみれさんはですねこの約束のネバーランドの声優のオーディションをきっかけに原作を読んだそうで、もうそのね読んだ時はこうめくるページの手が止まらないと、わかると役ネバあるあるですよね、ページをめくる手が止まらないと、それをね言っておりました。そしてエマの天真爛漫さ、純粋なね作っていない天然の正義っていうのが、まあ、第一印象ってことを言っておりました。そしてねエマの声優を演じる上でも考え込みすぎずにその場の感情っていうのを大事に直感的に演じたそうです。そして浜辺美波ちゃんはそのね諸星さんが演じたアニメを参考にしつつ原作は見ていたそうで、見ていたけどそれをきっかけにまた見返したそうです。そしてね映画でエマを演じるにあたって地声に近くて高い声よりもどちらかというとちょっとこう低めの方がいいという風に言われたことを言ってました。でお二人ともドンとコニーの関係がたまらんですと言っていたのと、リトルバーニー可愛いと。そしてね僕も改めてアニメの1話を見て思ったことがあって、この間お伝えしたミネルヴァ機密通信の中にも書いてあったんですが、結構首のこうワイシャツって襟が割と高めに設定されていて、マイナンバーが映ってないなって思った方いますでしょうか。そうなんです、これはですねアニメを制作するにあたって5桁のね数字を首元に入れて、それをアニメーションにすると結構大変な作業だそうで、必要な部分最低限以外のところはなるべくね襟とかでマイナンバーが映らないようなこうやり方にもしてるってことは実は裏話でもされていたりするので、そういった部分もね知りながらこのアニメの第1話を見るとね、確かによく見るとあんまり描かれてないなとかが分かるようなポイントにもなっております。そしてノーマンとエマとレイ、この3人の場面ではその3人のね関係性が分かるようなこうやり取りがされてて、3人ともねほっこりされてました。そして共演者についての質問っていうコーナーで、ノーマン役の内田真彩さんと板垣李光くんについてどんなイメージですかみたいなことを聞かれる部分があって、諸星さんが内田真彩さんに対して驚いたことは、以前からも声優さんということで別の作品で共演してたりもしていたそうなんですが、イメージ的に内田真彩さんってすごいね元気いっぱいの女の子みたいな
なキャラクターを演じることが多かったということで、ノーマンみたいにそういった演技もできるのかと、今までとキャラクターの印象が違う役もできるこのお芝居に驚かれたそうです。そして内田さんの声帯にはもう何人ねキャラクターが住んでいるんだろうとも言っていまして、諸星さんはノーマン推しだそうです。そして浜辺美波ちゃんはこの内田真彩さん演じるノーマンに対しては、女性がその男の子を演じるっていうのが単純にすごいと言ってたのと、浜辺美波ちゃんもノーマン推しだそうです。はーい、人気、大人気ノーマン羨ましいということで、僕もねノーマンなろうかなと思いましたね。そして浜辺美波ちゃんは板垣李光人くんがこうノーマンのオーディションを受けるときに一緒にねオーディションに立ち会ったそうなんですね。でその時に浜辺美波ちゃんが感じたことは、その板垣李光人くんの存在感に驚いたそうで、すごくね目が印象的という風に言っていて、そのオーディションの段階で選ばれるなっていうのが分かっちゃったみたいな、インスピレーションを受けたというか、ああいうねオーディションの場にいると気になるなって思うような子っていうのは結構こう審査員の方々も被るそうで、そこで板垣李光人くんの存在感っていうのはもう出ていたそうです。うわもうノーマンじゃんと思ったそうです。でアニメの声優の方の諸星さんもこの板垣李光人くんのことはすごくノーマンっぽいって感じたと言っておりました。そして雰囲気がガラッと変わる門のシーン、約束のネバーランドは先ほど諸星さんも言ってましたが、まあ、ページめくる手が止まらないみたいな、アニメも同様に見ていて引き込まれると。でこの絵を出水先生が描く絵っていうのはすごくこう可愛らしいタッチの絵なんですけれども、そんな可愛らしいこう世界観、ファンタジーのすごい物語なのかな、ウキウキみたいな感じで見てると、もう全く違うこうねどんでん返しが起こる展開が起こるじゃないですか。でそれに対して絵が可愛いから油断すると、初見の方は心臓注意とあの門のシーン言ってましたね。そして鬼の音が怖いと、鬼のねカカー関節がこう動く音が怖いと言っておりました。さっきまでの展開とのこの切り替わりに不穏感が流れていたそうです。そして僕も以前ね、ここ注目してほしいって言っていたエマのね、叫ぶシーン。あそこは諸星さんが印象に残るシーンということで挙げておりまして、あそこのシーンなんと過呼吸になるくらい手が震えたそうです。それくらいね、全力で演じられていて、だからこそのあのセリフのね、迫力、本当に出てたと思うんですけども、その裏側にはこのようなエピソードもあったということを知れて、あ、副音声ならではだなと思いました。そして浜辺美波ちゃんが印象に残る明るいシーンはほっはよーのところだそうです。そして約束のネバラのね、この物語の緩急のことをジェットコースターにこう乗っているようなという風に例えられておりました。そして年明けには約束のネバラの第2期が放送開始になるということで、ぜひチェックしてくださいという風に言っておりました。こんな感じでね、副音声楽しめたんですが、僕みたいにね、もうすでに一期のアニメを何回も見ていて話にも集中できたんですが、約束のネバーランド初見で見る方っていうのはぜひ副音声ではなく、そのままね画面にこう全集中するような形で見ていただきたいなと思います。はい、そしてですよ、アニメの初見の方は気になったと思うんですけども、子供たちの首についているこのマイナンバー、この番号の意味なんぞやと、これはですね一応答えはこうですよってのは明らかになっておりません。なんですけれども考察要素っていうのがいくつかあって、その原作者の白井先生も帯コメントなんかでも残してまして、それをね見ていくと描写の中でですね、その番号を鏡越しに見るようなシーンがあります。そしてさらにはその中のねレイっていうキャラクター、赤ん坊の状態でいろんな赤ちゃんがこう並んでるシーンで、首についた番号が一個ずらしで隣に赤ちゃんがいたりしたんですね。レイは81194なんですけども、そのね隣の赤ちゃんは91194だったんですね。頭の文字が違うと。そしてママもですね、実は昔食用児だったんですね。なのでママもこう外すと首元に番号があって、それを見ていくと番号がもう少し若いんですよね。今まで出ていたレイのね赤ちゃんのシーンは頭の方が順番が変わっていた、そして鏡越しに結構番号が映ることがあるということで、そこを元に番号は反対側から読むことができるのではないかっていう考えができるわけです。そしてその考えをもとに子供たちの番号っていうのは漫画内でも公開されてまして、それをね綺麗に反対側にして順番を並び替えると綺麗に年齢順になるんです。つまりこの番号は生まれた順番に付けられている番号、そして反対から読むことによって意味をなすのではないかっていう考え方ができてくると。それを踏まえてママたちの番号を見ていくと、おそらく年齢順になっているだろうということがわかります。そんな感じで約束のネバーランドは考察要素も多い漫画ということで僕が成り立ってるわけでございます。それを今現在は約束のネバーランド、そして呪術廻戦でやっておりますので、ぜひ呪術廻戦の方も読んで
て一緒に楽しんでいきましょう。というわけで本日の動画いかがだったでしょうか。僕のチャンネルでは面白い作品をより面白く狭く深く追求するチャンネルとなっております。第1章約束のネバーランド、第2章呪術回戦の動画過去めちゃくちゃ上げておりますので、ぜひ他の動画も見てください。というわけで考察が好きな皆様は高評価、コメント、そして僕の動画投稿のモチベーションが上がるチャンネル登録ぜひぜひよろしくお願いいたします。考察最高では、見てくれたみんなありがとう、チャンネル登録してね、 Twitter と Instagram もやってるよ、フォローしてね、また見に来てね。